ロートの上か。ここに。これだ。ここだ。こっち側だ。何？出た？いや、これもないよ。山にありますよ。山に。エーテルナッツというか、これだったらもうちょっと座るか。これじゃないかもしれないけど、山に座ると結構なるみたいです。身は少し痛いです。名前からして。山もにゃくとかって言われてる。こういう花が咲くじゃないですか。あれが花が咲いた後こういう。わかんない。掘ったことないからですけど。
まだ。この左側のこの木のあれは何ですかね。これも木の木ですよね。うわーすごいですね。気持ち悪いくらい生えてますね。あ、まだなんか生えたら見てこの木の気持ち悪い。これ何？気持ち悪い。気持ち悪い。なるね。枯れてます枯れてます。何やくるみじゃない。くるみだかどちらか。お